京都府木津川市。市の中心部から少し離れたところにあるのがこちらの三角屋根のおしゃれな建物。販売されているのは麻を使った商品が中心です。日本の伝統美を現代の生活に取り入れるというコンセプトに沿ったさまざまな商品が取り揃えられています。さらにお店の一角を占めるのがゆったりとくつろげるカフェスペース。古代米と味噌汁にメインの食材を合わせた月替わりのランチや季節の果物を添えた優しい味わいのデザートが提供されています。食べる人の体を考えて安全な食材だけを厳選し、ドレッシングやジャムまで手作りです。そんなお店で使われているこちらのカフェチェア、このお店の理念と同じく厳選された素材を使い一つ一つ手作りで作られた椅子です。その椅子が生まれたのが京都府の隣、奈良県中部の下市町です。町の中心街から少し離れた小高い山の上にある建物、家具工房の下市木工社市です。この工房の代表、森幸太郎さん、カフェの椅子を作った家具職人です。うちは吉野杉って言って、ここよりもちょっと上の山の方で採れる吉野の杉を使って家具、椅子を中心として家具を作ってます。そう言いながら吉野杉の板を削っていく森さん、手元に注目すると何やら小さな道具を使って削っているようです。今こうやって削っているんですけど、こういうカンナを使って形を作っていって、最後仕上げまでするっていう、今は普通機械で加工してサンドペーパーかけてっていうことが多いんですけど、それをせずにカンナで形を作って最後の仕上げまでしてしまうっていうやり方で作ってます。その名もカンナ仕上げ。今回はそんなカンナ仕上げで家具を作る森さんに焦点を当てます。下市町で木工社を立ち上げて3年、軌道に乗り始めた矢先、大きな岐路に立たされました。今まで自分がこうやって周りにもやってこう形を作ってきたところなんで、それだけ思いもありますからね、こうやってきたっていう。吉野杉の美しさに心を奪われた家具職人が自らの信念を貫くために取った行動とは。ぜひ一緒にやりませんかっていうオファーが来た感じですね。吉野杉を使った家具をカンナ仕上げで作る下市木工社一。作品はどれも杉特有のストライプで作られる曲線の美しさが特徴的です。ここの代表的な作品ともいえるカフェチェア、体を包み込むような形の座面は長時間座っても疲れにくい形状になっています。さらにいくつもの吉野杉のパーツを組み合わせたビブラートチェア、パーツ一つ一つがきれいに合わさり、カンナが作る美しいフォルムが特徴的です。なぜヤスリではなくカンナでこの曲線を作り上げているのでしょうか。カンナっていうのは刃物なんで、表面を傷つけずにスパッと切った状態で仕上げられるんで、木の美しさっていうのをものすごく引き出せるんですね。ペーパーかけてしまうと杉なんかは特に硬い、この木目の硬いところと柔らかいところの差が大きいので、どうしても柔らかいところの方がへこみやすいんですよね。
でそれがカンナだと硬いとか柔らかいとか関係なく同じように形を作っていけるんで、もうすごい綺麗になります。特に椅子なんかっていうのはもうあの座り心地が良くなるためには、その体に沿った曲線を持ったものを作らないといけないんですけど、そういう形を作るのにあのカンナを使うと綺麗な曲線が作れるし、なおかつ見た目も美しい形ができる。でそういう意味でそのカンナっていう道具っていうのは、その木工のこういう加工するのにすごい優れた道具なんで、僕たちはそれ使って、まあ、形を作る。で、さおかつ最後の仕上げまでするっていうやり方をしてます。カンナ自体は古くからある道具ですが、カンナで最後まで仕上げるカンナ仕上げは10年前に森さんの師匠が編み出した新しい技法です。あらゆる曲線をカンナで仕上げていくため、さまざまな形のカンナを使用します。その数なんと20種類以上。作りたい曲線の形状に合わせ、カンナはすべて手作りで作っています。そのためカンナ仕上げで家具を作ろうと思うと、まずカンナをうまく使えるようにならないと始まりません。刃の研ぎ方や角度など、カンナを自分の指先のように扱えるまでに長い時間がかかります。しかし、ひとたびカンナを使いこなせるようになれば、自分の思った曲線を正確かつ滑らかに削り出せる最高の道具となるのです。カンナはね、昔のからその使われてる道具ではあるんですけど、今はやっぱりもうそういう早くどんどん安いもの作らなあかんっていうようになってきてるんで、なかなかそんなカンナ使えるようになって時間かけて作るみたいなことをしなくなってると思いますけど、まあ、作るのが好きでこういう仕事やってるんで、せっかくだったらなんか自分の気持ち入れてできることができたらいいなっていうのがありますね。そしてもう一つ、森さんが作る家具の特徴が吉野杉です。吉野杉は主に奈良県中南部の吉野林業地帯を産地とする最高級ブランドの国産木材。細かい年輪が綺麗な円心を描き、曲がりが少なくまっすぐ伸びていることが特徴です。色艶が良く淡い紅色の光沢が綺麗な日本を代表する木材です。まあ、吉野杉ってそのものすごいあの歴史が、植林されてきた歴史があって500年ぐらい前が一番古いって言われてるんですけど、まあそれをただ自然に生えてる木でなくて、それを人がずっと大切にこう育てて生きてる木なんですよね。でそれでこういう綺麗なあの目の細かいまっすぐな目のこういう柾目が美しい木を代々育ててきている。この木でももう100年150年は用に立っているような木なんですけど、でそういう木をまあ日本でそうやってまあこの奈良の吉野で育ててきた。でそれをまあ使って、まずはものすごい綺麗な木やなっていうのと、まあそういう話がだんだん分かるにつれて、こういう木をもっと使っていって、もっといろんな人に知ってもらってできたらいいなっていうのが大きいですね。吉野杉の植林の歴史は古く、西暦1500年頃室町時代に始まったという記録があります。かの豊臣秀吉も大阪城などの城郭を築く際、建材として吉野杉を使ったと言われています。杉は基本的には柔らかい木材ですが、吉野杉は年輪の目が均一で密に詰まっているため、ある程度の硬さも備えています。そのため今日まで数多くの建物を支える素材として重用されてきました。まあ、柔らかいんで当たりが優しくて、あのお尻が痛くなりにくい。であとすごいあったかいんで、あの冬でもなんていうんですかね、座布団なくても全然お尻冷たくなるとかってのはないんです。だから大体初めてあのお客さんが座ると
あれって感じになる。あ、これ木の椅子なのに全然そのお尻も痛くないし冷たくないねっていうのがやっぱ一番大きい、なんていうの、驚きで感想で一番多い。特に吉野杉っていうのはその油分が多くて年数が経てば艶が出て綺麗になるって言われてるんですけど、でどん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 味も出て、まあ、自分が一緒に過ごしてる椅子みたいなパートナーみたいなものになっていったらいいなと思いますけど。で、まあ、今それこそ外国の材料に押されて日本の木がだんだん売れなくなってきてみたいなことになって吉野の山を維持するのが今難しいんですけど、それなってくるともうこういういい木がなくなってしまうかもしれないですね。 それをまあなんとかこう自分たちのできることでまあ発信できたらいいなっていうのは一つあります。はい、奈良県の吉野地域は古くから吉野杉や吉野ヒノキを中心とした林業が盛んな場所です。その中で下市町は物資や人が集まる市の中心地として、さらに割り箸などの木工の町として栄えていました。しかし近年林業が衰退するに従って人口も減少し、かつての栄光を失っていきました。森さんが下市町に来たのは3年前、吉野杉との出会いがきっかけでした。木使って遊んだりとか海行ったり山行ったりして遊ぶのが好きだったんですけど、まあ、そのものづくりを仕事にするっていうのは別に意識なくて、で、まあ、ニュージーランドにワーキングホリデーにちょっと1年間行ってたんですけど、まあ、その時にちょっとものづくりの仕事をその時にやりまして、で、物を作る仕事って面白いなってその時に思ったんですね。で帰国してから、まあ、何をしようかなっていろいろ探してたら、ウィンドサーフィンとかヨットとか、まあ、そういうのを趣味でやってたんで、木造のヨットを作る仕事がたまたま見つかったんで、まあ、それからそういうものを作るっていう仕事、ある一種の木工の仕事ですね、それを始めたっていう感じですね。はい、その後ものづくりの技術を身につけるため奈良県の職業訓練校で家具工芸を学び始めた森さんは、カンナ仕上げの技術に出会いました。まあ、その学校終わった後に、まあ、どういう仕事をするかっていうのでいろんな工房を回ってる中で、まあ、徳永家具工房っていうの僕の師匠の工房に、まあ、見学に行って、工房に置いてあった、まあ、出来上がった家具を見た時に今まで自分が見てきたものとはなんか明らかに違ったんですよね。そのまあデザインであったりとかその持ってる空気感であったりとかっていう、あとやっぱり木のその持ってるこう美しさみたいなのがやっぱりこう目がやっぱりはっきり見えたりであったりとか、サンドペーパーでこすって仕上げるのではなくて刃で切って仕上げるので、まあ、そういう艶の出具合とかで、あ、これすごいなと思って、で自分もこんなものを作れるようになれたらいいなっていうのが一つと、でもう一つはやっぱりそういうカンナを使って形を作る、でそれで仕上げるっていう、まあ、自分がこれからやっていく中で、まあ、そういう技術を身につけてたらすごいいいなと思って、それでまあなんとか弟子になれへんかなと思って潜り込んだっていう感じですね。はい、カンナ仕上げの技術を磨いていく中、森さんに運命の出会いが訪れました。まあ、修行してる時にたまたまその吉野杉を使ってデスクを作ってほしいっていう依頼があったので、でその時に初めて吉野杉っていうものを使って作ったんですけど、でそれの出来上がりが自分たちが思ってるよりもものすごい良くて、それ一つはやっぱその材料、吉野杉っていう材料が自分たちの思ってる杉のイメージと全然違ってものすごい綺麗なもんだったんですよね。杉ってどうしてもなんとなく自分の中のイメージでもなんとなく安っぽいイメージだったんですけど、それと全然違ったんで、これはまだ日本でこれだけの材料何百年と手をかけて作ってきて
まあ、そういうものが残ってて、でこれをもうちょっと使って何かできるんじゃないかっていうことで、まあ、徳永が知り合いを通じて、まあ、その奈良県の方に、まあ、なんか一緒に自分たちの神田のこういう技術とそういう吉野の杉っていうものでこう新しい発信の仕方をできひんやろうかっていう、まあ、提案をちょっとしたら、だんだん話が大きくなっていって、もう工房を、その神田仕上げの工房、家具を作る工房を吉野に作って、でそこで家具を作って、なおかつその神田っていう技術を教えたりとか、まあ、そういう、まあ、日本の吉野っていうところでこれだけの材料があるっていうことを知ってる人間とか、そういうのをこう育てて地域活性みたいなこともできるような工房を、まあ、作ったら面白いんじゃないかっていう話になっていって、まあ、僕が来たっていう感じですね。2014年12月、森さんは地域おこし協力隊として下市木工社一を立ち上げました。地域おこし協力隊とは、2009年に総務省が制定した制度。過疎化や産業衰退などで苦しむ地域が外から人材を募集し、地域を活性化させながらその地域への定住定着を図る取り組みのことです。人材を受け入れた自治体は国から特別交付金が給付され、隊員は自治体からの補助金で活動を援助してもらえるという仕組みです。下市ってもうそれこそ、まあそういう商業で栄えた町で、下市札ってなんかその手形ですね、商業の手形とかの発祥だったりとからしいんですけど、まあ、昔はそれこそ林業が盛んだった時は、まあ、この辺がすごい市がいっぱい立って人がいっぱい来て市が立ってみたいなことがあったらしいんですけど、まあもう一回なんかそういう活気みたいなのを取り戻す一つの拠点としての市っていうので、まあ、ここがそういう場所になっていけばいいなっていうのが、まあ一つそういう市っていう名前の由来ですね。いやもう全然ね、それこそ杉のこともそこまでよく知らなかったし、でそういう自分が今までこう教えてもらってた子からいきなり次また若い子を教えるっていう立場になったんで大変でしたね。なんか分かんないですけど、とりあえずバタバタやってきたっていう感じですね。まあ吉野杉っていう一つのまあ大きいものと、まあ、カンナっていうのと、でまあここの家具っていうので世界に発信できればと思いますね、はい、下市木工社一では住み込みの研修生と一緒に生活しながら家具を作っています。一つ屋根の下での共同生活のため、家事もみんなで協力しながら分担します。今日の晩ご飯を作ってます。交代ですね、2日交代で、今3人就業研修生がいるんで、3人で2日ローテーションって感じですね。もうすぐ3年ぐらい。いやもうカンナより下手したらカンナよりうまいですね。午後7時、夏の遅い夕暮れの時間にこの日の作業が終わりました。後片付けをした後、みんなでテーブルを囲んで夕食をとるのがこの木工社のルールです。この日のメインは半額だったイワシを揚げたものにネギの香味だれをかけた油淋鶏。早く食べたそうな顔の森さんです。一人で待ってるわけ。ちょっと寂しい。おいしいリアクションの背中に。師匠にしております。おいしい。
だいぶおしゃれな感じ。点数をつけるんですか。点数をつけるとしたら100点です。変な顔。言わせたのに。初めて褒められた。恐縮です。料理だけはいつも褒められる。結構いろんなもの出てくるから面白いっちゃ面白いですよ。彼は台湾から来てるんで。台湾中心ヤオです。よろしくお願いします。台湾料理も出てくるし。いろいろ変な料理作る。でも一人暮らしして自分で自分のために飯作って食うみたいなのに比べるとやっぱりいいですよね。まあ、僕は作ってないですけど、ちなみに。一日の作業の疲れを癒し、次の力を蓄える大切な時間です。カンナ仕上げで吉野杉の家具を作る森幸太郎さん。地域おこし協力隊として下内町に来てからもうすぐ3年。家具作りも軌道に乗り出した矢先、森さんは岐路に立たされました。実は地域おこし協力隊には任期があり、最大で3年までしか補助金が下りないのです。森さんの任期は11月まで。協力隊としての給与がなくなれば、自分だけの力で生活していかなければなりません。地域おこし協力隊の制度は年間最大400万円が自治体に給付、隊員にはおおむね年間200万円程度支給されるため、毎年多くの自治体が制度を取り入れ、希望者も年々増えています。しかし任期中に地域での仕事を軌道に乗せなければたちまち挫折、補助金がなくなった後生活できず地域を離れる人も少なくありません。大変ですね。そうですね、今まではね、そういう支援があってやってきて、まあ、なんとかやってこれてるんですけど、それがなくなるとやっぱりこう次人をまた教えながら物も売りながらっていうのがやっぱり相当厳しいんで、まあ、これから新しい、まあ、その僕の師匠の徳永の方とかとも話をしながら、どういう体制で次こうやっていったらここが発展していけるかみたいなところは今いろいろとこう模索中ですね。まあ、目標としてはここで修行して、それがそのまんま仕事になっていって、こう生活を成り立たせていくっていうのでやってるんですけど、全然まだまだそこまでいけてないんで、うん、やっぱ作る方が好きでそっちばかり意識いくし、あんまりその売る方っていうのに今までこうなんていうかね、力を入れきれてないところがあるんで、まあ、これからは本当に装置をなんとか力入れて注文取って売るっていうのを、まあ、ちょっとどうやっていくかを考えないといけないですね。はい。森さんの師匠、カンナ仕上げの第一人者でもある徳永さんには、今の森さんの現状がどう映っているのでしょうか。彼もあれいくつできたかな、30過ぎてから来てる子でね、それまでにあのヨットの仕事したりして来たからね、もうあの木のことは非常に好きでやってて、あのでも年が年やからね、やっぱりね、あの20歳で来る子と30で来る子のそのあの技術の習得の差っていうのはね、もう見事に分かれる、うん、これはねもうどうしようもないもんやからね。でも彼はそれを補おうとして本当にね、毎晩11時頃まで一生懸命やってたわ、うん、熱心な子やったね。森君がうちにおったの3年間だけやった。だからね、木工3年ではねなかなか難しいのよ。だからね、彼にはもう荷が重いなっていうのは最初から分かってたんやけれどね、でもやっぱりあの何か一つもの事業を始めようとすると、やっぱりあの
全部が全部揃ってっていうことはできひんし、まあ森君はやる気満々やったもんやからね、彼に任してたんやけれども、まあいろんな面でそれこそ私からしたらもっとこうしたらいいなっていうところもあったし、いろんなことはあるけれども彼はまあようやってると思う、うん。林業が衰退していく中、森さんには地域住民の期待もかかっています。森さんが下市町にやってきた当初から吉野杉を提供し家具作りに協力してきた製材所の花井さんです。おいらの年代ではそういう発想ないわけよ、やっぱり若いから。いや若いね、森君ならみたいに若い子の発想いうのはおいらから考えられへん。おいらも丸いやつを四角するだけしか脳がなかったけど、ね、期待するわけよ、ほんでもう全面的な協力してるんで、もう、やっぱりね、こうやって進めてもらわんと、もう建築代だけではもうそんな需要がないからね、やっぱりいろんなもん使って、やっぱり吉野杉の良さをね、みんなで分かってもらったから、いい木がだんだん出てこなくなってるっていうのがあるんで、これを今後維持していくために、またやっぱり今、なんていうか新しく木を植えて、山を育ててっていうことをもう一回ちゃんとやらんとあかんので、まあ、それの中の一つの、まあ言ったら助けじゃないけど、自分たちが家具売って吉野杉っていう認知度が上がっていって、でまあ需要が増えていくみたいな、まあ微々たるもんですけど、まあ、そういう循環がうまいこと回っていけるようになればまあいいですけどね。2017年8月この日、森さんを訪ねると何やら家具を梱包している姿が。あ、すると、車がやってきました。下市町役場の人も集まり、家具を車に積み込んでいきます。向かう先は、なんと名古屋。森さんはこの日、家具の展示と販売を行うため、名古屋の松坂屋まで足を運びました。お店が閉まる少し前の午後6時ごろ、森さんが到着しました。奈良県から車で運んできた家具をどんどん店内に運び入れます。下市町役場の人と相談しながら展示のレイアウトを決めていきます。どうやら今回は森さんの作品を含む下市町の物産の展示販売会のようです。閉店後、家具を並べていきます。今回このイベントスペースでの催事に誘ってくれたのは、愛知県を拠点に有機野菜などの生産販売を行っている八乙女の犬飼さん。下市町産のハーブレモングラスを販売し始めたのがきっかけだったそうです。最初は本当無農薬のオーガニックハーブを、まあ、うち八百屋なんでそれを取り扱わせてもらうとこから下市町さんのご縁っていうのが始まって、もともと森さんのこの木工者一さんの名前だけ聞いてたんで、お互いの産品をお互いに紹介し合いましょうみたいな連携協定を結んで、でその一発目の仕事っていうのが今回これ。一さんの家具はどうですか？いやもうね、優しいですよ。あったかくて、なんかクッション性のある、なんか既製品とか座ってるより座り心地が良くて、お尻痛くないんで、ね、ずっ
っと撫でちゃいますよね、こうやってこういう感じで手が気持ちいいんですよ。もうなんかことあるたんびにうちがあ、これ紹介できるんじゃねえのっていう時になるとも必ずいや、ありがたいと思います、本当に。あのね、テーブルと椅子も大手持ってで、今事務所で大手持ってるんですけど、いろいろこう気にかけてくれて、なんとか一緒にこう盛り上げてくれようとしてるんで、ありがたいですね。はい、お嫁さんがこう前に頑張ってくれてたんで、なんか広い場所を借りれたっていうことなんで、自分たちで開拓するようなことを考えるとね、本当に誘ってもうたから、まあなんとか頑張って売りたいところですね。この日の準備は結局夜深くまで続きました。翌朝、松坂屋の店内ではオープン前のミーティングが行われていました。 UV レジンでアクセサリーを作るワークショップを開催しております。森さん、どことなく緊張しているようです。まあ初めてのところなんでね、いろいろ分からへんこともあるし、まあどうなるかなっていう感じですけど、いつも大阪でやって阪神百貨店で1週間で1客売れてるんで、今回2週間なんで、まあ2客売れたらええかな。森さんの家具は全て手で仕上げているため、フラッと来たお客さんにはなかなか買いにくい値段です。そこで森さんが考えたのはカンナ仕上げの実演です。実演やったりとか、まあ、こういうとこ立ってると、まあ、こっちでやってることの説明もよくできるんで、どれだけの材料を使ってどれだけ手間かけてやってどういうものですよっていうのは自分たちで伝えるのが一番分かってもらえるかなと思います、ね。まあこういうとこ来ていろんな人に知ってもらうっていうのが一番 OK です。なかなかその場ですぐあのポンと買う人はいないんで、まあちょっといろんな人の頭の中に残っていったら、まあそこから広がっていけばいいかなっていう感じですね。世界に類を見ないカンナ仕上げ、しかも削っているのが美しい吉野杉ともなれば、訪れるお客さんの目も自然と止まります。さらに家具だけではなく、カンナ仕上げで作った吉野杉の小物も販売しています。きっかけですね、一つの。いきなり家具買ってっていうことはあんまりないん で、まあ、そういう小さいものを使ってもらって、まあ、ええなと思ってもらって、そのうちこういう椅子も欲しいなっていう思いがこう募っていけば、まあ、あとお土産になんかちょっと買って帰るっていうものがないと、交通費ぐらい稼がないとね、出てきてるのにいいものを作っても営業しなければ売れないのが商売の世界。森さんが一番苦手な分野です。森さんの家具の良さを知っている犬飼さんは、一人のファンとして、また営業の先輩として森さんに売り方を教えます。あれがね、多分本当最終的な出口で、家具を買うのがゴールなんで、そのゴールにどうお客さんをステップアップさせていくか、ありがたいですね。いろいろ考えてどうやってこうやってどうやって商売をしていったらいいかっていうの、それこそ僕らなんか苦手な方だからっていうか、そんなの考えずにただ作ってれば楽しいみたいなんやけど、そういうの考えないとやっぱりね、これからやっていけないんで、いろんなこう意見があって面白い話があって参考になって2週間開催した今回の展示イベント、小物は人気でしたが、結局売れた家具はこちらの一脚だけと苦い結果でした。いかに自分の作品を買ってもらうか、今まで作ることばかりを考えてきた森さんには
一番難しい問題です。森さんが名古屋から戻ったある日、木工車に人が集まってきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。どうやら木工教室のようです。この教室を主催している秋谷さんは、森さんにとって下内町地域おこし協力隊の先輩。協力隊の任期後も吉野地域に住み、今回の吉野農林業週末塾など地域に根ざしたさまざまな活動を行っています。木工を作るっていうことを授業に入れた中で、いろんな木工作品作ってる方いるんですけど、やっぱり最後でカンナ仕上げっていうのはもうおそらくここぐらいしかないかなと思って、はい、お願いしました。皆さん普通にサラリーマン、もう大手企業とか社長さんとかが多いんですけど、まあ、人間力をつけるっていうのが目的なんで、まあ、人が生きるためにはこういうふうに自然と共存して生きていかなきゃいけないんだっていうのだけでも分かってくれればいいなと思ってやってる学校なんで。勉強にはなりました。最近 の小さなカンナとかすごい興味深くて楽しかったです。あんまり仕事で教えるんではないんで、危ないことがない限りは自由な感じで楽しんでもらったらいいかなと思ってやってますけど、吉野に来て吉野の木触って吉野の木見てっていう人が増えていくのは、まあなんかそう興味持つ人が増えるんでいいんじゃないかと思いますけど。その日の夜、下市町では年1回の夏祭り、下市夢祭りが行われていました。下市町に住む人々が参加する光と音楽がテーマの祭典です。そんな中、祭りの一角では木工社のメンバーが夜店を出店していました。木工屋から食い物に転向してます。まあこういうのお祭りごとは好きなんで、はい、下内町に来て3年、吉野杉の家具を作る以外に地域の行事を盛り上げることも協力隊の大きな役割です。9月下旬、下内町にも秋の実りが彩り始めました。しかし11月に地域おこし協力隊の任期が終わってしまう森さんにとっては、自身がどこで根を張るのか決める時期です。まあ、今まで作ることと教えることと、やっぱ人を若い子入れて一から教えてっていうことをやって、次の人を育てるっていうのが一つ大きな目的であるんでやってたんですけど、なかなかそれを両立してやるのが、こう一人で全部やるのが難しいっていうところがあって、今のところの話ではもうその僕がいてた徳永工房から一人こっちに来てもらって、まあ教えることを力入れる人間と、もう一人作って売るっていう方に力入れる人間とで、まあ2人でこうここを回して次の段階に進めるようにしようと思って今いろいろと段取りはしてるんですけど、徳永さんのところに戻りだったりとか選択肢はいろいろあると思うんですけど、まあ戻る選択肢はないですね。ないですか。まあやっぱりね、今まで自分がこうやって周りに周りにもやってこう形を作ってきたところなんで、それをもうちょっとこうやりたいっていうのはありますね。3年やってこうちょっとずつ作ってきたものをこうもうちょっとちゃんと形にしてものにするっていうのを、それだけ思いもありますからね、こうやってきたっていう。
まだやり残したことがある。森さんはここ下市町で吉野杉を削り続けることを決断しました。森さんの師匠、かんな仕上げの第一人者徳永さんも、森さんが吉野杉の家具を作り続けることを支持しました。吉野の杉っていうのは非常に特殊なんですよ、日本の中でもね。その民有林で500年の歴史があってっていうね、その重みっていうのはね、やっぱり知れば知るほどそれ分かってくるもんよ。だからそれの魅力っていうのはやっぱり格子がたいものがあると思うけどね。3年前にね、パリのメゾンエオブジェっていうところで展示会したことがあって、その時に吉野杉で全部ブース作ったんですよ。まあヨーロッパも針葉樹文化やからね、これは日本の杉やって言うたら、あそうかって言うんやけど、これは人が育てたもんやねって。日本には500年のその植林の歴史があるって言ったらね、目の色が変わるね。もう全然違うよ。その人が自然に対してどんな風に関わっていくかとかいう、そういう思いっていうのはね、向こうの人間もっとすごいわ。だから自分が例えばこの家具を買ったら、そしたらこの森が守られるのかみたいなことをすぐに言うからね。それがやっぱりその私らが家具を作る本質やと思ってる。まあ森君はそういう対外的なこととか、吉野杉を次のどんなふうにしたらいいかとかいうことについてはね、ずいぶん一生懸命やってくれてると思う、うん。これはねやっぱり彼の人生やから、この私がその吉野杉をなんとか したらどうやみたいなことをね、押し付けるわけにはいかんへんねんけれども、その辺は私は何も言ってないけれども、森君はそういうふうな、その自分が家具を作ることによって吉野の森が守れるっていう思いっていうのはあるんじゃないかと私は思ってるんだけど、それはまあ半分期待やけど地域おこし協力隊として最後の月となる10月、森さんに連れられて向かった先には、これがインターネットで探してたみたいなんですけど、で、まあ、うちのページを見つけて、ぜひ一緒にやりませんかっていうオファーが来た感じですね、はあ。森さんに訪れたオファーとは一体。奈良県の下市町で地域おこし協力隊として吉野杉の家具をかんな仕上げで作る森光太郎さん。協力隊の任期が切れ、補助がなくなることになっても下市町に残る決断をしました。その矢先に森さんに来たオファーとは。これが、まあ、今度11月の展示会があるんですけど、デンマーク人のデザイナーがデザインしたトレーですね。それをまあこっちでこのカンナの技術と前吉野杉を使って作るっていう、まあ、コラボレーションの企画なんですけど、それでうちでこのトレーを作りました、はあ。インターネットで探してたみたいなんですけど、で、まあ、うちのページを見つけて、ぜひ一緒にやりませんかっていうオファーが来た感じですね、はあ。いつも自分たちで自分たちの作りたいものを作ってるみたいなのばっかりなんで、まあ、そうやってなんか違う人のものを作って、自分たちの技術使って新しいものをこう作るっていうのは、まあ、一つ面白い、まあ、チャレンジかなと思いましたね。翌月、京都市内にある京都伝統産業ふれあい館でその展示会が開催されました。日本とデンマークのデザインコラボレーション展です。このイベントは日本とデンマークの外交関係樹立150周年を記念して行われたもので、デンマークと日本両国のデザインと職人技術を融合させたさまざまな作品が展示されています。このイベントの主催者、
デンマーク人デザイナーのラース・バイエンさんです。It's an exhibition where I have did new designs, trying to bring new designs and new functionalities, new products into old handcrafts and old traditional handcrafts. So this is basically what the exhibition is about. It's about collaborations. It's about developing new ideas, creating new products from new ideas, and making something from the past go into the future. The partners and the craftsmen you see here today is started with the idea to the products I wanted to design, I wanted to create. So basically I have been developing using my network in Japan, using the network from the Furaikan Museum here and my friends in Japan, finding the right craftsmen. The thing that he's doing with the kanna technique is so special, the way that you can create a product. It's very different from the way that you make straight line product or make a rounded, like a geometric shaped product. So for me, it was a big challenge for me to think, what kind of design can I do with this craft? Because I want the design to reflect the craft. I want the connection. So I could not make just a round piece, because you can make the round piece in different techniques also. But the designs I did now for Ichizan is so special that can only be made by the kana technique. So that was a fascinating challenge and a very important challenge for me to understand his handcraft and to translate that into my design. 展示会に足を運んだ森さん。今まで経験してきたものとは少し様子が違うようです。こんなガラス越しに見るいうことはないですね、普通大体もう全部ね、椅子は座ってもらうんで、座ってもらって触ってもらってっていうやつなんで、あんまりこうほんまのなんか美術館の展示みたいなのはないですね。I hope that we will make more things together. Yeah. I have a very interested furniture sales company in Denmark. Very high quality. They really love the trades. So I'm sure that we will find out some business for that. Definitely. Great. Yeah. So maybe you will have to hire staff. I hope so. I need to work hard to get money. But I will do everything I can to make it. And also I hope that we can make more things together. そうですね。まあね、なかなか、まあ、今回みたいなことってほんまになかなかないんで、まあ、面白いですね。いろんな意味で作る過程から、まあ、最初のスタートから作っていく過程にしてもそうですし、まあ、こういうね、バー設けてパーティーするとかっていうのもなかなか自分らではやらないんですね。面白いですね。まあ、一つのきっかけになったらね、いいとは思いますけど、まあ、一つこういうね、なんていうか、つながりというか、関係性がこうできたんで、まあ、それを生かしてお互いになんかいい方向に進めればと思いますけど。人との出会いで新たな未来への可能性を感じた森さん、嬉しそうな表情です。まだ日本酒ありますんで。そして12月、氷点下を下回ることも多い下石町では珍しい冬晴れの日です。木工車を訪ねると、今日も気持ちのいいカンナの音とともに森さんの姿がありました。まあ、やっぱり今まで自分がやってきたっていうのもありますし、やっぱその吉野杉っていう素材を使ってたのはまあやっぱ面白いし、まあ、それは続けたいと思うんで、まあ、そういう意味でもこの環境っていうのはすごい恵まれてるし、まだまだここでやりたいことがあるんで、で、まあ、ここで続けようかなと思ってます。はい、この場所で生活してたのを今下に家を借りて、で、まあ、通いできてるんですけど、
自分で飯作ったりしないといけないっていうのがだいぶ大きくて、めんどくさいものですね。今までやってもらってたからだいぶ楽だったんですけど、やっぱ家賃とかね払ったりとか食費とか払ってお金が減っていくのを見ると、でもあこれ入ってけへんねやと思って、そのまま今までは協力隊で一応ねちょっとでも給料とか毎月入ってたんですけど、それが何でもなくなったんでね、その辺の意識っていうのはやっぱりちょっと出ますね。もう早せなあかんっていうのは思いますね。その一個一個の仕事早くやって早くお金もらえるような風にしとかないと。今はもう大変ですね。なんかもうこれからどうなるんやろうみたいなところもあるし、やっぱ基本的にねそんなあの昇進もんなんでね、こう新しいことこれからまた新しいこと始まってやってどうなんやろうとかね、やっぱそういう不安がやっぱ大きいところがあるんでね。何もしなくても毎月入ってきた給料がもう入ってこない。家具を作り続けることの厳しさを痛感しつつも歩み続けることを決めた森さん、その原動力とは一体何なんでしょうか。もう作ってるのは楽しいですよ。もう作ってるだけでいいんだったらね、もうそれこそいいことないんですけどやっぱ好きなんですよね。なんか作るっていうのはまあ好きっていうのと、あとまあそういうなんかあの、まあ、木自体あのいじったりするのは好きですし、ずっと昔から。でやっぱそうやって作って自分のこう思ってるような形ができたりとか、思ってるようなものができたりとか、でそれでまあ実際に使ってもらってすごい喜んでもらえるっていう、まあ、そういうのはやっぱ楽しいですね。下市木工社市は森さんの修行時代の兄弟子が新しい地域おこし協力隊として森さんから代表を引き継ぎ、かんな仕上げの技術を伝えていく役割を受け負ったそうです。で、まあ、自分で次新しい場所を今、まあ、探してスタートさせようと思ってるんですけど、準備してるんですけど、まあ、連携しながら、まあ、お互いにうまいことこう大きくなっていくというか発展していって、あの若い子も今また新しく入ってきてるんで、そういう子たちもこう仕事として成り立って、自分もそうなんですけど、もちろんこうなって大きくなっていければと思いますね。やっぱ人といろいろあって、まあ、山に関わってる人に会って話聞いたりとか、実際にまあどういう思いで木を育ててるとか歴史とか知ると、まあ、今まで思ってた以上にやっぱもうちょっとこう何ですかね、大事に扱わないといけないであったりとか、その木に対する思いっていうのは強くなりましたね。話を知ってもらうと、あこのただの木じゃなくて、なんかすごいやっぱりそこまでにいろんなこう人が関わったりとか、まあ、ストーリーがあって、で今こういう形になっててっていうのは、やっぱ共感してもらえる人にはすごい共感してもらえますね。やっぱそういうのは分かってもらわないと逆にあの安いもんではないんで伝わらないし、あの買ってもらえないかなと思いますしね。はい、それはやっぱりどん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 出していきたいですね。はい、そういうのがまあちょっとずつこうね、いい方向に進んでいって。でまあ、こう楽しくもこうやりながら生活ができるっていうところまではなんとかしたいと思いますね。かんな仕上げの技術を使い吉野杉の家具を作る森幸太郎さん、その目には家具に対する情熱が光っていました。かんなで仕上げる吉野杉の家具が世界の人々に知れ渡るその日まで、今日も500年間代々受け継がれてきた自然の宝から森さんは新しい未来を削り起こしています。